ちょっと視聴者の皆様にご報告がございます。うん、俺。私、池田ビッグベイビー。何ネットフリックスに加入しました。ああどうでもよかったはい、って思ったんだけどさ、うん、人気なのはね、恋愛リアリティショーですよ。うわぁ、出たー。もうなんで恋愛リアリティショーを見ねえんだよ。ちょっと思っちゃってさ。僕、一個の作品にちょっとハマっちゃったんですよね。あら、27のおっさんが。はい、リアリティショー見てる。リアラブっていうやつなんだけど、うん、司会がロンドンブーツ1号2号の田村敦さん。そういう言い方してるやつ。正式名称、ね。久しぶりに正式名称聞いたわ。聞いたよ。と、あとあの、性欲がめちゃくちゃやばい。うん、あの、矢口まりね。あ、そう。マジクソ。よく通じたな、そこで。言うたんだ、カラブロ信者やよ。リアラブがね、普通の恋愛リアリティショーじゃなくて、うん、ちょっと違うんですよ。リアラブ、こう呼ばれてます。はい、じゃん。闇テラスハウス。あー、はい、男女18人が集まって3日間沖縄旅行で自由に本気の恋愛をする。あ、う、あ、ん、楽しい。もうベタベタじゃないですか。ベタベタですね。ところがね、うん、18人全員が闇を持ってるんです。うん、例えば、うん、AV 女優ですとか。ああ、なるほどね。実は AV 女優。そう、実は AV 女優ですとか、うん、借金がめちゃくちゃやばいぐらいありますとか。むっちゃ面白そう。そういう闇を全員が持ってて、リアルフェイスタイムっていうのが訪れるんですよ。あ、で、それランダムで抽選で、この人ってなるんだけど、うん、もうそれが全員、18人全員に回ってくるのね。自分の番が来たら絶対それを発表しなきゃいけない。うわ、みんなの前で。みんなの前で。全員に知らせる。きつ。なるほど。じゃあ駆け引き中に、これからいい感じになるぞってなった時に、リアルタイムってなるとか。そうそうそう。うわ、発表でってなって、まあネタバレあれだからそういう人はいないけど、例えば、痴漢で捕まったことありますみたいなさ。やばいね、それはやばい、ね。例えばだけど。男女どっちもあるの？男女どっちもある。うわ、うん、っていう中で、あるね、気づきみたいなのがね、あるんですよね。うん。気づイコールキャラクター。ああ。さっき言ってたように、うん、例えば、うわ、そんなんだったんだ、気持ち悪いってなる場合がすごいあるんで、うん、でも逆に、その傷私わかるみたいなので、うん、近寄るケースもあるわけよ。ああ、なるほどね、うん。あとはなんか、うわ、こいつめっちゃ嫌なやつだなって思って見てたんだけど、うん、傷を暴露したら、あ、だからさっきああいうこと言ってたんだって分かったりとか。ってなるほど。そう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 。で、傷ってやっぱ誰にでもあるなって思うんですよ。おなんか深い話になる、これもしかして。すごい。なんかね、しんみりしてきたね。例えば俺だったらさ、うん、もう会った瞬間から、もう、あ、ハゲだ。ああ、なるほどね。例えばそういう話ね。ちっちゃい話で言えば。まあ、帽子かぶってればね。で、会って、多分、1分ぐらいで、これが、だからリアルタイムでしょ、いいけど。俺なんてもう、会っても、数秒で多分、数秒で判断されるから。うんうんうん。ね。っていう話なんだけど、例えばさ、本田さんクズじゃないですか。はい。自分がクズしてるでしょ怖いよ、口調が。うん。でしょうん、知ってるよ。でも、もっと言うとさ、そういうクズな人、好きそうな女の子とかもちょっと分かったりするでしょ。その聞き方何？ダメンズ的なね。そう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 。あー、確かにね、うん、で、そういうのに惹かれたりする女性も実際いるわけだしさ、うんうんうん、ね、そういう風なものを見れたりするのがこのリアラブです。あー、いい、はい、めっちゃいいね、うん、僕はすごい見たくなりました。いや、まあ、いやでも傷を持った子、まあそうだね、いいからな、うん、いやでも嫌いになる傷ある女性が持ってて。これないよ。ないよ。まあ整形でしたとかちょっとどうせ。あ、まあそういう、ね、整形最高どうせいるよね。例えばだけど AV 女優って言われたら結構全然大丈夫。風俗嬢でも大丈夫。うん、傷は多いほどいいからね。それはちょっと違う。やべえやつほどいいから、ね、あ、まあそうだね、うん、あ、まあ、やべえやつほど好き、うんうん、普通の恋愛リアリティショーよりも傷を理解した分、うん、強いつながりが見えるかもしれない。確かに、うん、テラハナって表面的だと、うん、まあ、ちょっとテラサウスとかはさ、うってなっちゃうね。うん、なっちゃうでしょ、うん、ウィーってなっちゃう、うん、そういう人にも面白いかな。なるほど、ね、うん、以上です。あ、ちなみにテーマソングはね、クリープハイプですね。うわ、そうなんだ。ユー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 サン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 っつってる。じゃね、クリープハイプ、それか。レディオヘッドのクリープかと思ってました。ああ、最高だね。ダメなだな。めちゃくちゃネガティブな人だね。めちゃダメなだなって思った。じゃ見てみましょう。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録もよろしくお願いします。じゃあ、今日の恋愛リアリティショーあるある。コメンテーターの芸人、なんか変にオシャレしがち。ああ